さあ今日は第二の心臓と言われているこのふくらはぎの筋肉の鍛え方についてちょっと皆さんにご説明したいというふうに思います。第二の心臓と言われているぐらいね、大事なんですよね。心臓はここにあります。第二の心臓はここって言われている。このゆえんはですね、心臓からこう動脈で血液をちくちく送りますよね。でこう行った筋肉、今度は静脈を通って元に心臓に繰り返されるというふうになっていて、結局この下に行った血液が戻す、静脈を通って戻す、これがすごくふくらはぎの大きな役割なんですね。でここに筋肉がないとポンプになっていますから、なかなか送り返せないというふうになってきて、冷え症になってきたりするわけですよね。で、これ意外と今日は簡単なんですけども、このふくらはぎの筋肉、つまり、なんていうのかな、聞いたことあるかもしれないですけども、ヒラメ筋ですね。ヒラメ筋というのはこの中にあるんですね。その外側にあるのは皮腹筋と呼ばれる筋肉、ここにあります。これ前頸骨筋と言われる筋肉なんですけど、これはこういうふうにこう鍛えられている。これ自分でやってみると分かるんですけども、上げたつま先を上げた時にすごく筋肉がこう硬くなるんですよ。で今日はこっち側で、これはどういうことかというと、こういうふうにね、上げ下げ上げ下げ、いつもお話ししているように呼吸を止めないということですね。そして重力に逆らう、逆らったときに吐いたり、下ろすときはバランバランと押さないで、下ろさないで、ゆっくり、下ろしたり。で、例えばちょっとこう、もっと優しくなるのは、例えば捕まるとバランスが取りやすいんですよね。全然捕まっても大丈夫ですけど。で、こう慣れてきたら、どこでもできますよね。こうやってこう、これを1日、そうかな、例えば目安として、10回を3セットぐらいやるとかっていうふうに心がけていると、だいぶこう違うんじゃないかなっていうふうに思います。このポンプの役割をするのは必ずこの静脈を通って血液に戻ってくる体質になってくるんじゃないかなっていうふうに思います。頑張って Good luck on your training。